こんにちは、ハクタンです。今回はこれ DRC さんから G2065 クローラーっていう商品を送ってもらいました。これが欲しかったんよ。このマシンすごい欲しくて、今回は自分の方から DRC さんにお願いして送ってもらいました。以前からこういうの Amazon で売っててずっと気になってたんだけど、技適の問題、技適が通ってるかどうかちょっと分かんなかったので、この送信機のこの技適、技適のシールが貼ってあるんだけど、日本の電波法でこの技適が通ってないラジコンはこの国内で遊べないの で、技適通ってない商品結構 Amazon とかで販売されてて、で DRC さんの商品はちゃんと日本の技適通ってるので国内で安心して遊ぶことができます。早速いろんな場所をガンガン走らせてきました。最近いつも海ばっかり走らせてるので、まずは山に行ってきました。それでは今回は DRC さんの12分の1クローラーを紹介します。それでは中身を見ていきましょう。まずはバッテリーと充電器とプラスドライバー。バッテリーはすでに充電してきました。バッテリーは 7.4V 1200mAh で、充電用のバランスケーブルがついていて、電源コードはこういったコネクタになってます。そして USB 充電器でプラスドライバー。そして説明書、本体を出します。あとは何もついてないのかな。あとはバッテリーの注意書きが出てきました。で DRC さんなのでちゃんと日本語の説明書がついてます。ちなみにバッテリーの充電時間は180分で、操作時間は15分。なんか足りんと思ったらこの中に送信機が入ってる。送信機はどんなんかな。送信機はこのキャタピラのモデルでは珍しいホイラータイプで、周波数は今時の 2.4GHz で、 DRC なのでこの技適も通ってます。そしたらいよいよ車体、これが欲しかったんよ。うわかっこいい。あすごい、これ結構複雑な動きするようになってる。まず一番前の部分こういう風に動くようになっていて、でここに1個ショックがあって、ここはまた別で動きます。あと真ん中と後ろにもショックがあります。すごい。そしてコックピットのドアはガルウィング、こういった形でガルウィングで開きます。ガルウィングかっこいいやんこれ。そしてちっちゃい荷台もあって、あ中シートとかもちゃんとある。そしたら送信機に炭酸電池を3本入れて、そして付属のドライバーで車体の裏のネジを緩めてぐるぐるぐる、そしてコネクタを差し込んで、なんかもっとでかいバッテリーも乗せられそう。そしたらこれを閉めて送信機のスイッチをオン。お、点滅しだした。ねだよ。あ、車体がプッシュ、プッシュ、プッシュスイッチになってる。プッシュスイッチを押すと、お、音がした。そして、そして、おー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 、すごい滑らか。ステアリングを切ると、こういった形で向きが変わります。キャタピラの動きとしては、こういった形で左右が逆に動いて旋回してます。超新地旋回。なのでこれステアリングを切る操作だけでこの超新地旋回ができます。そしてアクセルもゆっくり開ければゆっくり走る、ちゃんとコントロールできるタイプになってます。そしたら早速スタート。おお、すごいすごい。ライトもついとる。あ、LED も光っとる。めちゃめちゃ速いや。え、結構速い。おお、なんか低かった。これはすごい。これすごい走るやん。うわー。これすごい走るやん。これめちゃめちゃ面白いやん。Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer the no, and I still go. Go, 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 go.Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway, there's a nice thing. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain. Anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Better see with the negativity.
とりあえず山ん中こう走行性能もやっぱね見た目通り抜群によく走ります。次は石がゴロゴロしてる河原を走らせてきました。石がゴロゴロしてるとこもガンガン走ります。石がでかすぎるとやっぱり登れなかったりちょっとひっくり返っちゃったりはするけど、それでもよく走りました。さすがにちょっとガンガン走らせすぎて後ろのココ割れちゃいました。硬いとこはさすがにガンガン行きすぎない方がいいです。あと以前よく行ってた公園もちょっと走らせてきました。この間これを走らせた公園もちょっと走らせてきました。あとやっぱり砂地のね走破力が気になったので砂地も行ってきました。これね、このキャタピラがフラットな割にこう砂地の上りも結構ガンガン上ります。履帯の面積とこの車重のバランスがすごくいい感じ。硬い場所はあんまガンガン行かない方がいいけど、砂とか土のとこはもうガンガン走れます。で最後にこの2台庭のコースでタイムを測ってみました。
今回ハーフウェイトで路面も結構グリップしてたので2台ともずっとアクセルは全開のまま周回できました。なのでパワーアップできればもっとねタイム出そうです。今のサーキットでねタイムを測ったのは初めてだったんだけど、これからいろんなマシンのタイムを測っていこうと思います。であのトップギアみたいな感じであのランキング化していこうと思います。On your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that.